ようございます。一言も発してなかった今日。初めて喋った可能性がある。最近アイライン垂れ目気味に描くのにハマってます。漏れる気がします。てか今賢者の石見返してるんやけど、なんかスネイプめっちゃハリーのこと守ってない？思ってんけど結構わかりやすく守ってる気がしてる。クイディッチみたいなやつの時に守ってたから結構がっつり守ってるやんで思った。ね、そうなのに邪魔されてると思ってる。よく考えてみって思いました。結婚して今メイク中だから無理でーす。今日は夜できるかちょっとわからないのでやっときます。明日は鉄な久々ちょっとだけ。おはようございます。確かに今ってみんな何してる中ですか？絶対仕事中じゃない？みんないつやっても来てくれるけど、なんで？なんで？てかさ、京香の大好きなラメがさ、もうさ、なくなりかけててさ、どうしたらいいかわからん。これなくなったら結構無理よ。私もちょっとメイクしてた。おお。一緒にしようほな。ほな一緒にしよう。
もうあかんわ、ラメがないわ。ラメが目に入って痛いです。ブリシャス良かった、嬉しい。でもまだまだ反省点だらけなので、ちょっともっと頑張りますっていう気持ちです。でもなんかすごいたくさん褒めてもらえて嬉しい。自分的にはまだまだ、わ、ちいかわのラーメン行けてないわ。行きたかったな。そう、昨日の夜めっちゃいいね押しまくってた、ツイッター。今日から褒められて伸びるタイプなんで、褒めたらいいね来るかもですよ。ここだけの話、褒めといた方が得です。え、そう、眉毛描いてる時の顔すごいって 前からめっちゃ言われんねんの。無意識でやってますこれ。お腹すいた、めっちゃ。凛々しい顔。ちょっと眉毛違うねんな、なんか。やばい、お腹すいた。今度から付き合おうと思った。つけてね。お仕事行ってきます。頑張って。えらい、ほんまに。こんな時間から働くなんて、もう働いてる人も多いでしょ。すごいから、ほんまに。今日が絶対毎日同じ時間に会社来てくださいとか言われても無理やもん。毎日遅刻しちゃう。同じ時間絶対無理。決められた時間。たまに早いなら頑張るけど、毎日は無理です。さすがに限度っていうものがある。ウォンジョンヨのマスカラ3度塗りぐらいしました。でその上からミルクタッチ塗ります。これ最強です。ミルクタッチのマスカラ良すぎる。これ歯磨き粉みたいな形してる。
可愛らしい。これね、ほんまにめっちゃまつげ伸びるんよ。マジすごいこれ。前の仕事昼出勤、おお、いいね。おとなしい、やっほー。なんか最近さ、めっちゃさ、食が細くなってんけど、多分すぐお腹いっぱいになっちゃう。なんでやろう。すぐお腹すくけど、一回に食べる量がなんかめっちゃ少ないねんな。やば、目痛っ。目にラメ入った。痛い。お腹すいた、やばい。もうメイク終わった。てかチークやばいねん。これめっちゃ何年も使ってんねんけどさ、やっと底見えした。マジで3年ぐらい使ってる気がする。あんまり今までチーク塗ってなかった。なんかアイドルになってから急にチーク塗るようになって、そしたら急に底見えしました。めっちゃ可愛くない？え、可愛くない？めっちゃ顔あっときよ。てか今日がパウダーがバカでかいからさ、ちっちゃいサイズ欲しい。これ街歩くの結構無理じゃない？ちっちゃいカバンとかに、カバンバリちっちゃいから入らんのよこれ。可愛いでしょう。メイク楽しい。なんかさ、劇場とか公演の時めっちゃラメ塗りたくるからさ、それが当たり前やと思ってるけどさ、これ世間に出てみたら、なんでこの人こんな顔ギラギラしてんねんってなるよな。今気づいた。そういえばめっか気にしたら負けやな。僕らをつなぐもの、おお、いいですね。マジいい曲すぎるって。てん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 。
暑すぎん？今日かこの間エアコンデビューしたこと言ったっけ？言ってないかな。エアコンデビューしました、今年の。あと3日頑張れば10日。え？早っ。まあ、そっか。25、26。そんなもう迫ってきてたっていうことですね。めっちゃ可愛くない？え、金髪あんねんけど1本。え、ほらすごい。なんでなんで、すごい。なんで、怖っ。魔法か。これもこれも全部魔法か。てかフラッフィーとか言ってるけど、そんな可愛い名前してないでしょ、あの犬。絶対最強ちゃん、最強ちゃん、めっちゃいいよな。昨日アンズちゃんとずっと電話してた。何してんの？そう、アンズちゃんに帰る途中で電話したらすぐ出てくれて、なんかずっと喋ってた。プレシャス良かったって言ってくれました。いいね、ありがとう。いいねと思ったものにいいねをしました。なのでたくさんキョウちゃんのことつぶやいてください。5つ目ここくっついてほしいな。ツインテールにしたいと思います。ない。ん？え？取ったぞ。ないねんけど。ん？うーん、ちょっと待ってか。あ、ありました後ろに。急に行けるようになった人用にあればいいのにと思いますね。思う今日かも。当日は行けないんだよね。から、あ、そっか、その日じゃないとって感じか。それ以降やったらね、会えるんですけど。ツーショットも幕張はまだ取れるし、握手も道具会も首元、これはこういうやつで、あのリボンになってますから、髪の毛を結びます。これちっちゃいかな、ゴム。てか鏡めっちゃちっちゃくてさ、今日がこのメイクする用の鏡もバリ不便なんよ。だからね、新しいの買いたい。
100均で買えるのになぜか一生買いに行けてない。なんか100均行くことなさすぎて。あんまり大根ってどこにあるかも分かってない。だってドンキで買えるけどさ、100円で買える事実を知っときながら買うのちょっと苦しくない？やばい、上手に結ばれへん。熱いし。親知らず抜いてきた、かわいそう。おそ、お誕生日おめでとう、分けつけてくれますか？もちろん、そんなお祝いなんて何もあった前ですからね。待ってるね。朝から見れて幸せだった。仕事頑張ってね。早いな、やっぱりみんな。やばい、できひん。プリシャさんのお名前を送りつけてくれてありがとう。もちろん。もう実は誕生日近づいてるもんな。こっちだけやりな、そーっと。いい感じ。お、いいね。熱い。巻きポニーって超良かった。ポニーテールが一番好きなんですよね、きょうちゃん。だからこれからもたくさんしたいなって思います。で、じゃじゃーん、ロックオイルをゲットしました。これあんま見たことなくない、この色。ピンク色があったのでピンクにしました。なんかこれはあれらしいです、 UV カットのやつらしい。だからこれにした。 UV カットか UV カットのじゃないのか二択で、そんな UV カットしてる方がいいっしょと思ってこっちにしました。ツインテール
れをなんかあれでしょ、髪の毛巻く前になんかローズの匂いがする。仕事戻ります、頑張ってね。いい匂い。うわ、いい匂いや。やっとロックオイルを使う日が来た。ロックされたらいいな。ちょっとベトベト、ベト手にベトベト、今日公演頑張ってね。もう僕 S 公演いないんですよ、残念ながら。ちょっと左右非対称全然、ね、そんなことなかった。S 公演だけど、きょうちゃんはいないです。もうきょうちゃんはいないです。二人は昇格後初 S 公演でしょ。楽しみですね。ユニットが楽しみ。今日がこの間 S 公演のユニット全部ねリハ見たんですけど、めっちゃかっこよくて可愛くて最高でした。今日は流星をやってみたい。でも嵐もめっちゃ好き、歌詞が良くて、しかも可愛くてなんか素敵って思った。いい値段しそうな色、高かったですでも昇格祝いに自分に買ってあげました。昇格祝いとかさ、なんかそんなお祝い自分で買ってのバリ悲しくなってくる。ウェビーな感じ、ウェビーでごめんね。あっつ、あちょう、
ちゃん結構巻くのうまいんですよ。ツインは細かく巻いた方が可愛いですね。コテかっこいいよな。なんか黒にしてみた。ストレートは白を買ったから白にしようかなと思って、なんかリファといえば白って思ってたから白にしようと思ったけど。なんとなく黒にしました。ワンツー。めっちゃかわいい。ここ汚れちゃいそう。気をつけます。これからたくさん愛用していく。巻きツイン初めて見るんじゃないの。今日はお休みです。楽しみな一日です。だから早起き。でも京香もね、結構いろいろ苦節を味わってこの巻けるようになりました。中学校の時巻くの下手くそすぎて、あの年上の友達にバカにされたことある。カクカクやったんよ。なんかね、これ実は方向があって、コテ何でもかんでも巻いたらいいってもんじゃなくてね、ちゃんと内巻きにするならこっち向きに挟んでこっち向きに回すっていうのがあって、そういうのを何も理解してなくてめっちゃカクカク全部反対方向に巻いちゃって、めっちゃカクカクになって、なんでこうなるんやろうと思ってた時期もありましたが、ちゃんと向きがありましてね。かわいい。てかアイロンケース欲しい。持ち運べる、持ち運べるっていうか、なんかそのアイロン入れれるやつ。持ってないからさ、たまに暑い時タオルにくるんで入れたりしてる、カバンなんか。アイロンケースあったっけな。いつかヘアビューロン欲しいな。朝ごはん食べてないけど、起きて何も食べてない。あんなにメールでもツイッターでもお腹すいたお腹すいて言っといて何も食べてないです。それって自分が悪いよね。食べろよって話やな。でも今日かマジで家何もなくて、何もないよな。カレーとかならある。でもカレー食べる元気はない。アイロンケース耐熱やったら何でも。もうどこで買えばいいか分からん。卵サンド、なんか手作りのサンドイッチ食べたいねんけど無理か、悲しい。日帰り鎌倉バリアリ鎌倉食べたい正直。でもこないだ食べた、めっちゃ最近マジで大好き。なんかもう鎌倉食べるたびにお前が一番だよ鎌倉ってなる。お前が一番だよペックル。鎌倉てかチャーハンやばくない？世界一美味しいでしょ。鎌倉のチャーハン食べたことありますか？ない人はね正直損してる。ハリーポッター見てなくてカムクラも食べたことないよって人はもうマジでかわいそう。京香が連れてってあげるから教えて。そういう人はほんまにいいものはやっぱり共有したい。
ハリーポッターは一緒に見てあげるし、カムクラは連れてってあげる。まだチャーハン食べたことない。今日かもね、正直鶏あのそぼろご飯、そぼろ丼が美味しすぎて、そぼろ丼超大好きなんよ。なんかだからあればっか食べてたんよ、ご飯ものは。だけどこの間初めてかな、多分チャーハン食べたらビビるぐらい美味しくてビビりました。ほんまに美味しいから、いつも行くとこまだないんよ。そう、ないところあるからな。賢者の石しか見てないって。賢者の石見たら全部見たくならん？そんなことない。まだ見始めたとこってこと？煙臭い。ハリポタのドラマあんま期待してないけど楽しみ。え、それって本物がやるってこと？そのリメイク版で違う役者がやるんじゃなくて、ハリーはハリーやしみたいな感じ？でももうスネイプ先生出てこへんからな。ドビーも出てこへんし、チャーハンは火のコンロを切る店しかないしね。だけどなんか意外とフードコートとかにあってびっくりする。いけるんやと思う。ほんまにカムクラのチャーハンが大好きで、こんな話すると結構今にでも食べたくなる。キャストは違うけど話はもっと濃い。ああなるほどね、キャスト違うのか。スネイプ先生出てこんの辛いって。ちょ待って、右目のまつげめっちゃ綺麗、見てお顔かわいい。やばい、布団焦げた。最悪、洗えば治りそう。まだほぐしてないけど、で次は白いアイロンを使います。両方リファですよ、すごいでしょ。簡単ですよ、嬉しい。つかないんだけど、え、見て、前髪ない方が可愛い。大丈夫そう。ぼちぼち言ってんねんけど、何？やめてもらえる？立ち見ってステージから見えるもの、余裕で見えます、バリバリ見えます。なんならなんか目の前やから、なんかずっと見ちゃう時があって、こっちがちょっと気まずくなる。あ、やばい、ずっと見てたってなる。そんなことない？なんかあれってさ、見られてるのってあんまりさ分からんもんですか？自分かなってなる？
そうなるよな。でも教科もなんかゲネプロとか見たときに、あれ今見たってなる。 見られたってもしかして目線くれたってなるけど、でも分からん。結構今のって自分かなってなるから、やっぱそうなんかな。立ち見最善最高じゃない。視界良好やし、まあ、立っとかないとあかんのがしんどいかもやけど、でもなんかイエイエってできるよなんか。この横毛ちゃん切りたい。でも全部ね、自分全部自分やと思ってたらいいんよ。レッスンなんてね、全部あまたくれたよ、ほんと俺のこと好きだなって思ってたらいいんよ。えかわいい、やばい顔削ろう、やばい塗りすぎた、ダラダラしすぎた。動画のように可愛いバブちゃん、バブバブ、エアジョーダンのロゴみたいな決めポーズ。え？今日ちゃんに？どういうこと？え？何それ、何なのそのポーズの指定は。通所でそれ言われたら死んでまう。じゃあエアジョーダンで行こうって言われたらさ、え？ってなる。おもろ、大阪行きたいな。すき焼き屋最終に間に合う。ハートありがとう。今日が大阪ラバー好きすぎてこないだ聞いてたな。そういえばなんか知らんけど、まつげも前髪も毛にこだわりすぎているな自分って。本当に本当に
ートありがとう。もっと君を知りたいんだ。うわ、ハイライト綺麗。めっちゃ褒められるんよ、このハイライト。褒められリボン。アホ毛止めるやつ欲しかったな。ちょっとボサボサやん。まあ、いっか。5回くらい振り返りそう。ほんまに？じゃあいっぱい見てな。おったら5回くらい振り向いてな、ちゃんと。ってやってくださいね。振り返られたい今日かも。トコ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 ってされたくない。キャってなに。今日光の速さで歩いてるから多分見つけられへんと思う。まだあかんわ。え？ボッサボサないやけど。まあ、いっか。で、最後にロックオイルでロックした方がいいかな、これって。でロックした方がいいか。え、漏れてるって。やめてよ。大優勝。やった。なんかめっちゃ濡れてるんですけど。じゃあロックオイルでロックしたいと思います。じゃあこれはストレートの時に使おう。デニベートベート。じゃあなんかほぐしたらそっけなくなっちゃった。なんかほぐしたら少なくなっちゃったけど、なんかちょっとでもほぐした瞬間にゆる巻きになってしまう。完成。今日の強化です。かわいい。ということで見てくれてありがとうございました。じゃあみんなこの辺で終わりたいと思います。用意終わった途端に終わるやんって思ったと思うんですけど、そうです。
そうなんです。ちょっと机の上とか取ってよ。じゃあみんな教科のこの机の上が片付いたら終わるから心の準備しといてください。何やってこう、アイラインかな、いらない、いらない、これもこれもいらない、これもいらない、どう持ち運べるパウダーが欲しいな。じゃあ今日はこれと、うん、うん、これとこれにしよう。今日のリップ当たなかった、櫛はいらなくて、ピンセットもいらない、目薬はないと信じゃ、最終に間に合ったよ。どんだけやんないと思った、俺も思った。じゃあね、みんなそろそろ終わりますから、今日見た人間の中で京ちゃんがダントツに可愛い。やった、買ったぜ、誰かに。じゃあね、今日もたくさん SNS 更新できるように一日頑張りたいなと思います。皆さん今日も楽しい一日を過ごしましょう。京香は一日楽しみます。チークは必要だな。前髪くし通さんもんだって、絶対に触らないという強い意志があります。チークとリップとコンシーラー、パウダーいるかな、一応持っとくか。これでかいんよな、ちっちゃいパウダーないっけ。粉やったら何でもいいやないんだよな。どうしよう。わ、ここクイックラッシュカーラー2個もあるやん。あかんわ、もうここが終わってる、これでいっか、荷物減らしたい。よう分からんけどこれでいいか。全然ちゃうわ。ほら、どっちも持っとくかって言われたらこっちよな。でかいもん。だからお直し用のさ、薄いパウダーが欲しい。それを買うのが今の次の目標。でもスニーカーと T シャツも欲しいから。目標いっぱいある。歯抜いたけどここから仕事頑張ってくる。えら、歯抜いてから仕事できんの、すごい。私ならできません。じゃあみんな今日もありがとう、またね、バイバイ、おやすみ、おやすみじゃないですね、終わるからね、バイバイ。